全国の良い子の皆さん、こんにちは。今日はですね、令和3年3月26日金曜日でございます。そろそろ午前11時になろうとしている時刻でございます。ここはですね、奄美空港から道を絶対に間違わなければ、まあ、1時間40分ぐらいで来ることができる宿り浜に来ています。瀬戸内町の宿り浜に来ています。今、まあ春休みに入ったんからでしょうね。男の子がシュノーケリングやっています。こういうふうにして、宿り浜っていうぐらいですので浜辺なんですけれど、まあ、ちょっと右側にパンしますが、ここからですね、こういうふうにしてですね、ずっとあります。さすがに1キロはないかと思いますけど、まあ、それぐらい長い砂浜が、あります。それからですね、ちょっとズームアップしますが、ここですね、ちょっと頭だけっていうか左頭ぐらいって言いますかね、見えますけど、これが奄美大島で一番空港から遠いホテルで、高級なホテルなんですけれども、1泊1人2万円以上するホテルなんですけども、シーンというホテルでございます。今回ちょっとシーンの撮影はしませんけれども、ここがですね、瀬戸内町の東側に位置している、宿り浜で、ございます。で、真向かいに見えるのはですね、加計呂麻島でございます。こちら側は、アンキャバという集落の方を今撮影しています。加計呂麻島で有名なのは、ロシア文学者の、日本で最初のロシア文学者であるノボリ・ショムさんであるとか、それから、関ジャニ∞の安田さんなどもこの加計呂麻島の出身です。まあ、ただし加計呂麻島といっても広いものですから、ずっとこの反対側のサネクとか芝の出身ではあります。あと歌手でウーアのご両親とか、それからお笑い芸人のピースの又吉さんのお母さんもこの加計呂麻島の出身でございます。ということで、そろそろ終わりにしたいと思いますけれども、最後に、奄美大島のこの砂浜で、打ち寄せる波の音を聞きながら、全国の皆さんとお別れしたいと思います。まあ、癒される場所でもあります。以上、世界で一番面白い人生ガイド、元井武雄の宿り浜からの YouTube 動画でございました。ぜひ奄美大島お越しいただければと思います。それでは次回の動画までごきげんよう。さようなら。